こんにちは、速稼塾の久保です。ビジネスっていうものはどんなところからでもその与えられた材料の中から最大のパフォーマンスを出す、これがビジネスだと思うんですよね。どんな悪い状況でも最悪だと思えば思うほど最善を尽くして結果を出していく、その連続がビジネスであると思うんですよ。で、恋愛も多分一緒なんじゃないかなと思うんですよね。たまたま同じクラスになりました、たまたま同じ職場でした、たまたま同じ何々でしたっていうところからご縁をどのぐらい見つけていけるか、そのためにどのぐらい最善を尽くせるかってことが問われていますんで、もちろんね、花井レモンさんが言われたのも正解ではあるんですよ。ただ私はもっともっと身近なところね、例えば多くの方が普段行くコンビニって一緒でしょ、たまに違うところに行くと思いますけども、大抵コンビニって2店舗か3店舗の間を使い回してるか、もしくはある特定の1店舗のヘビーユーザーになってるはずなんですよ。ということはそこに深い注意力を持っていけば、スタッフの方が入れ替わっていたりとか、どの時間にはどんな方がいるかってことはね、つかめていけると思うんですよ。それも一つの縁なんですよね。で、コンビニの勤務っていうのは大体こう早朝はね、学生さんいないということもありますし、大体どのぐらいの時間にどのぐらいの年代の方がいてどんな人がいるのかなってことはちょっと注意すれば分かってくるんですよね。その中で自分の好みとする人がいなければ、そこで初めて選択が外れるわけなんですけども、必ずですね、自分がよく使っている、よく行っている、たまたま一緒であるってところに、誰かしらいると思うんですよ。で、それがいなければ出会い系サイトなり不特定多数の人が集まる YouTube でもいいんですけども、まずはなんですかね、もうメンバーですよね、一つのコミュニティというか、自分がいつも行くところっていうのはそれは一つのコミュニティなんですよ。いつも行くお店とかね、いつも行くオフィスとか、いつも行く習い事の場所とか、それは全てご縁なんですよね。その中で自分の好みの人に近い人を見つけていくかどうかっていうことが問われているのかなと思います。で、いろいろ申し上げましたけども、今回のテーマっていうのは40代とか50代の人がいかにね、20歳前後の方とか20代の女性と知り合って仲良くなるかってことなんですけども、なんていうんですかね、とりあえずで申し訳ないんですけども、目の前にいる10代の方、20代の方をどのぐらいね、楽しませることができるか、どのぐらい自分に振り向かせることができるかってことを常に意識していれば、その中で自分のね、本当にお付き合いしたい方の道が開けていけるんですよ。だからね、なんていうのかな、まだ本気を出していないだけって言葉がありますけども、もう自分のね、好みの人が目の前に来た時しか恋愛モードに入らないってことでは恋愛は育たないんですよ。もう本当にね、別に女性を遊ぶわけではないんですけども、どんな人から見ても魅力的に映るような自分を一人一人勝負していくことの積み重ねで、自分好みの人が出てきた時に、進化が発揮されるっていうところですかね。要するに自分好みじゃない女性に対して、存在に扱っているうちはなかなか好みの人が出てきたところでも二の足が出るんじゃないかなと、二の足、要するに手も足も出ないんじゃないかなってことですよね。だからといって誰にでも色目を使えってわけじゃないんですよ。だから目の前にいる同性だろうが女性、同性だろうが異性だろうが、最高のもてなしを常にするってことをずっとやっていくことによって、その中で自分の意中の人が現れた時に、その自然体がね、その人に向かっていくんじゃないかなと思うんですよね。ビジネスも同じで、1円だろうが1000円だろうが10万円だろうが、同じぐらいの真摯な気持ちで向かっていくのがビジネスマンなのに、金額が安いからまたいでいくとかね、金額が高いから攻略できなくてもしょうがないとかっていうふうに自分で選別してるうちは、まだ結果は出せないんじゃないかなと思いますよね。恋愛も同じで、それ1から10まで口説けってわけじゃないんですよ。ただ100人目の前に異性がいるとして、その人たちのほとんどみんなに対してね、皆さんに対して最高のもてなしやエスコートをしていくっていう意識ではないと、自分の意中の人が出てきた時に、遅れを取るってことですかね。だからまだ本気出してないだけっていうモードでいる以上は、本気を出した時に本気が出ないんじゃないかなというふうに思うわけなんですよね。どんな小さなことも最大限のエネルギーを傾けて、それこそ無理だろうなと思う時でも全力でぶつかっていくと、で、大丈夫だろうと思った時でも手を抜かずに全力で立ち向かっていく、これはだから一つのことわざで言えば、百獣の王ライオンは
ウサギを倒す、追い詰める時ですら全力を尽くすみたいな感じですかね。昔からそういうことわざありますけども、まあ手を抜いて異性に向き合うなってことなんじゃないですかね。まあ同性に対してもそうですけども、まあ、それが今回の私の答えですかね。どこにでも自分の意中の人はいるっていうのはそういうところが出てくるんじゃないかなと思うんですよ。で、そうですね、まあこのぐらいにしておきましょうかね。はい、再度まとめますけども、どんな人にも意識を開いて本気で立ち向かっていけば、自分の好みの女性が来た時にもそれが自然に働くということですよね。いってらっしゃい。